俺を構えろ、イツキ。待て。え？うん。よし。わざわざこんなところまで追ってきてご苦労様。でもそれも無駄だったわね。アヤハさんに何をした？耳を塞いであげただけよ。聞きたくない言葉を聞くのって苦痛でしょ。だから何も聞こえなくしてあげたの。そうよね、アヤハ。そんな、誰の声も届かないの。翼、イツキ君。今の翼の歌声ならきっと届く。アヤハさんからもらってきたいっぱいの優しさを歌に乗せて返せばいい。だから歌うんだ、翼。私はお姉ちゃんに歌の楽しさ、素晴らしさを思い出してほしい。昔一緒に歌ってくれたあの時の優しい笑顔と歌声を取り戻してほしい。絶対にお姉ちゃんに伝えてみせる。私の歌、私の思いを。呪縛を解くなんて忌々しい歌。でもまだいい。アヤハは私のもの、誰にも渡さない。アヤハは誰の声も聞く必要はないわ。私の言う通りにしていればいいのよ。そうすれば苦悩も挫折も葛藤もアヤハを追い立てるものは何もないわ。何もない。ええ、あなたには何もない。全てを私に委ねていればいい。必要なんてないわ。でも翼は妹、大切な。
アヤハの心をこんなにも乱す存在じゃない。アヤハ、あの小娘を殺しましょう。助ける。行こう、クロム。苦しめていた奴を許したりしないんだから。翼は気負いすぎているな。うん、でも俺がしっかりフォローするよ。これだろ。戦いが終わればまたお姉ちゃんと一緒に。そのためには必ず勝ちましょう。失敗しないといいな。セッション行ける。いつでもいいぞ。飛んでっちゃえ。いいわね。まずは俺が。よし。せっ。乗った。はあ。せっ。さあ、クライマックスだぜ。それよ。この日を逃すな。やってみねえとわからねえな。おお。だよ。おお。魂、うざったいのよ。そんな。まだまだ。いけるいける。やったね。いつでも行けるわよ。ありがとう。失敗しないといいな。飛んでっちゃえ。
それで弱点を攻めろ。うわ、弱点だ。まずは俺が当ててた。そう、決まった。わっ、大丈夫か、イツキ。まだまだ。準備 OK だよ。その技で行きましょう。走れ、ナイト。この日を逃すな。セッション行きます。決まった。俺の力、解放可能だ。ありがとうよ、カイン。この日を逃すな。弱点発見。ついてきて、頼んだ。私だって決まった。任せて。はあ、やった。どうすれば。大丈夫だ、俺がついてる。バッチリ合わせるからね。走れ、ナイコ。これだな。私から行くね。決まった。結構手ごわいかも。よっしゃ、これなら。よし、気合い入れろ、俺。やった。はぁ、ふざっと、こんなもんや。ついてきて、よろしく。絶対決めるね。決まった。もう、目覚まし、うざったいのよ。うわミラージュアタック、いけるぞ。了解。よかった、やったね。仕事に遅れねえようにな。どうや、俺の槍は。私に倒せるかな。いつでもいいぞ。お願い、シーダ。任せて。ついてきて、頼んだ。まだまだ。よっしゃ、遊んであげるわ。うわ、どうする。準備 OK だよ。ちぎれろ。ここか。セッション行きます。決まった。油断するなよ、トバ。わかってるって。貫け。翼の力見せてあげましょう。うん、シーダ、ついてきて。それで弱点を攻めろ。飛んでっちゃえ。あれ、あとは俺が。決まった。すごいわよ。うわ、どうすれば。大丈夫だ、俺がついてる。それよ、グラム。解き放つ。おー、俺に続け。繋いでくれ。絶対決めるね。これで終わり。私を倒したところで何も変わらないわ。我々の同胞はいくらでもこちらの世界やってくる。戦いはまだ始まったばかり。最後に勝つのは私たち。これで翼も綾葉さんも一安心だな。この力、受け取って、翼。
いいかしら。こちらの世界にやってくる。翼。お姉ちゃん。翼の歌、ずっと聞こえてたよ。私が負けなかったのは、きっと大好きな翼の歌声のおかげ。ありがとね。お姉ちゃん。キリアさん、もう怪我は大丈夫なんですか？おかげさまでね。それより樹、アヤハを助けてくれてありがとう。それは翼に言ってあげてください。そうね。いつの間にか大きくなっちゃったね、翼。いい歌だったよ。会いたかった、ずっと。渋谷も復興したし、事件も無事に解決。よかったよかった。いつきくん、とうまくん、つばさちゃん、君たちならやれると思っていたわ。さすが私のマナ弟子たちね。さーて、これで今日もお酒が美味しい。とっておきのポンシュを開けちゃおっかな。と、その前に今回の事件でミラージュに関して分かったことがあるわ。奴らは組織で動いてるってことですか？そうね。敵は異世界から組織だって攻めてきていた。前から少し考えてはいたのよ。今までは小規模だったからわからないだけで、あいつらには黒幕がいて、実は組織だって動いてるんじゃないかって。それに関して一ついい？今後は樹たちと一緒に戦おうと思うの。それがいいでしょうね。キリア、この子たちの面倒を見てあげてね。そのことなんだけど、戦闘中の指揮は樹に任せようと思ってる。うん、なるほどね。あの、俺なんかで大丈夫なんですか？最も合理的な提案をしたまでだけど、いつき、あなたが今回成し遂げたことを正しく認識しなさい。素直にいつきくんの実力を認めたって言えばいいのに。とにかくそういうわけだから。それじゃあ、これからはキリアさんと一緒に行動することが多くなるってこと？そういうことね。よろしく、翼。キリアが微笑んで、私によろしくって。こちらこそ。ふつつかんものですが、今後とも大変末永く、お日柄もよく。翼、よろしくお願いしますだけでいいと思うよ。よろしくお願いします。面白いかね。俺と樹のコンビに、キリアさんも加われば最強だな。俺とトーマのコンビだけでも最強だと思うけどな。あら、言うじゃない。口だけじゃないところを見せてね。
てと、先にキリアにサプライズやられちゃったけど、私からも報告が一つあります。実はこの事務所に新しいお友達が増えることになりました。皆さん、お疲れ様です。え、お姉ちゃん？翼には秘密にしてたけど、私これからしばらくこの事務所でスタッフとして働くことになったの。いずれ芸能界に復帰してもらうつもりだけど、それまでのリハビリみたいな感じね。翼ちゃんが練習サボってたらビシッバシッお尻を叩いてもらおうと思って。あ、それと樹くんはこの後ちょっと社長室に残っててね。え、俺ですか？私と秘密で濃密で蜂蜜な個人レッスンしましょ。何を冗談よ。まあ、いつきくんがその気なら私もやぶさかではないけど。お願いします。いつきくん、エッチ、スケベ、変態、これだから男の人って。何言ってるんだ。舞子さんは芸能界の先輩でもあるんだから、いろいろアドバイスをもらうべきだろ。俺はまだ歌とか演技とか自分が何に向いてるのかさえ分かってないんだから。あら、そんな真面目な意味で言ったんじゃないのに、いつきくんには通じなかったか。え、なんだか私の方がエッチな人みたい。じゃ、今日は解散と、その前に3人ともお疲れ様。よく頑張ったわね。あやはを助けてくれてありがとう。話って何ですか？ちょっとした確認なんだけど、いつきくんって何かやりたい仕事ある？やりたい仕事以前に芸能人になる気はないんですけど。釣れないこと言わないの。世間話みたいなものなんだから軽く答えちゃっていいのよ。例えば今回いつきくんは翼ちゃんと一緒に歌のレッスンを受けたわけだけど、歌手になりたいとは思わなかったの？どちらかというと、なるより応援したいです。応援？翼の応援です。だから今は自分がどうとかより、観客の前でアイドルとして歌ってる翼の姿が見たいです。すみません、何もなくて。いいのいいの、いつきくんがそう答える場合もちゃんと想定していたから。え？自分の意思で選んでもらうのが一番だったけど、それならそれでやり方はいくらでもある。あの、舞子さん、なんだか俺がどんな仕事をしていくのか決定済みみたいに聞こえるんですけど。決定してるというか、たった今決定したのよ。うちに戦力を遊ばせておく余裕はない。なのでいつきくんには全てのジャンルの仕事をやってもらいます。全てって、絶対に無茶です。正気ですか？無茶も通せば正気になる。これからどうやって売り出していこうかしらね。それといつきくん、もう一つ、あなたにはみんなの面倒を見てあげてほしいの。俺がですか？
これだけ若者が集まってるんだもの、みんないろいろ悩みとかあるのよ。だから樹くんにはみんなを助けてあげてほしいなって。ほら、心のケアってやつ。はあ、樹くん、そういうの向いてると思うの。今回の一件で舞子さんは確信したわ。それに芸能人である彼らに寄り添い手助けしてあげることはあなたにとっても絶対に力になるわ。だから頑張りなさい。さあ一緒にスターダムへ駆け上がろうよ、いつきくん。Thank you.